ちゃんと来てくれたのね桐生さんあまり長居はしない橘ってお豆から連絡が来るまでだそれまでの間頼むもちろん座ってとにかく頭の傷手当てしなきゃ。 識がどうしてるか知ってるか風間組の事務所に詰めているみたいさっきも出入りしているの見かけたなんだかすごく怖い顔してたけどそうかならよかった傷そこまで深くはないみたい消毒だけするわああ さっきキリウさん錦山君と兄弟の縁を切ったって言ってたよねそれって彼を巻き込みたくないからなんでしょ今の俺は堂島組全員に追われてるあいつはもう俺と関わらない方がいいそんなことだと思った結局あなた達たってお互いを自分の身以上に思ってる 錦山君はうちに来る時いつもあなたのことを楽しそうに話してた私にはそんな仲間がいないからすごく羨ましい何にしても俺はこれ以上あいつの荷物になりたくねいもう兄弟を苦しめたくない キリュウさん一応知らせとくけどあなたのこと警察も探してる今日この店に刑事が来てあなたに話が聞きたいって心当たりあるああどうやら時間切れってことらしい時間切れどういうこと俺には殺しの濡れ衣が着せられている 空の一つに出た死体の件でなそれを橘が札に手を回して俺への捜査を抑えてくれてたんだその猶予が切れたでも濡れ衣っていうことはああ俺は殺してないはめられたんだああ さん誰か来る今の時間もうエレベーターは動かないはずなのに奥の部屋に隠れたどうじま組をなめんじゃないよ姉ちゃん おら出てこいやキリュウこの店はずっと張ってたんだよバカがこそこそ隠れてんじゃねえぞおらキリュウさんダメ逃げてやっぱり嫌がったおい応援呼んでこい全員だへいすまねえレイナ ここに来ちゃいけなかった。キリアス。大手への居場所はどこにもねえんだよ。桐生。 キリさん店荒らしてすまなかったレイナ全部俺のせいだすぐにこいつらの仲間が集まってくるもう行かねえと待って警察を呼ぶ逮捕されるかもしれないけどそれでも警察員なら殺されない無駄だヤクザがここまでやるからには。 殺が来たとこで引きはしない俺を始末するまではなそんな誰か他に助けはいないのいればあんたにも迷惑かけずに済んだ迷惑だなってじゃあ迷惑ついでに一つ頼まれてくれるか に渡してほしいこれはそれを渡してこう伝えてくれ俺のために復讐するのだけはやめろと組に逆らえばあいつは俺の二の前になるケリュウさんケリュウさん 逃げらんねえぞ桐生ああだがこんだけ道連れがいりゃ寂しい思いしないですバカまだまだ駆けつけてくるどうあがいても地獄民のはてめえだけだオラぶっ殺せ なんてやろなマジかよ。 兄弟 <laughs> 頑固なやつだなお前いつかこうなることは分かってたはずだろうだがもう脅しじゃ済まなくなっちまった橘の居所はあとでじっくりお前の体に聞くそいつは開いたとこでキングもらうことに変わりやねえがな 手柄はてめえにくれてやるだがこいつは俺がやるぜキリアおめえが変わった立花どうしてんだろうなここのとこばったり姿消しちまってる連中おめえを見捨てたってわけだ笠間の頭もおめえを見殺しにするぎりゃいい 報われねえな今時の仁義ってやつよ橘は必ず空の一つを手に入れるそうなりゃあ,あんたらもまずいことになる俺はどんな目にあおうが橘の居所を吐く気はね今ここで追い詰められてんのは俺だけか 知っふうな口利くんじゃねえぞ我が任せとけ兄弟俺がすぐに黙らしてやるたっぷり楽しませてもらうぜ さん、乗って立場だ早く遅くなりました桐生さんあいにく車の運転は得意じゃないんですしっかり捕まっててください トジマ組の締め付けでうちの情報網も動きが鈍っていましてねなかなかあなたの状況がつかめず小田さんに知らせる暇もありませんでしたおかげで自分で慣れない運転をするはめに <laughs> あんたにも苦手なもんがあったんだな 苦手というかいわゆるペーパードライバーっていうやつです、はあ、緊張したおかげで助かったあんたが来なけりゃ俺はあそこで終わっていた俺は甘かった自分はもっと強い人間だと思ってたんだ 前からどんなに突っ走ったところでそのケツは全部自分で取れるつもりでいたそれが今じゃ俺が近くにいるだけで周りの人間が危険にさらされる俺を守ろうとしてくれた人たちがだセレナのママ、風間のヤサ、ニシキそれにあんたも 結局俺はたくさんの人間に守られていただけだったそれに気づかずにいたツケが今になって回ってきたらしいバカだった私があなたならそんなことは気にしません私はねキリュウさん 自分の周りにいる人間は全て利用すればいいと思っています私の育ってきた環境では誰もがそうしていましたそうでなければ生き残れないしのし上がっていくこともできません金でも何でも使っていかに周りの人間を利用するかだけを考えるんです あなたのようなアマチャンには遠い世界の話でしょうけどねならさっき俺を助けに来たのも俺を利用するためってことか <laughs> そうなりますねあんた何が言いたいんだ私は 利用してきた結果として金と力を持つようになりましたどうも私にはその方面の才能があったようですただしあなたと違って私には私のために命を張るような仲間はいません 私の周りにいる人間もまた私のことを利用しているだけですあなたが自分をバカと言うなら私もいくらかそんなバカになりたかったと思います立花<場>あなたを守ってくれる人たちはあなたが 自分の損得で動く人間でないことを知っているその上あなたは一度こうと決めた相手をバカみたいに命がけで信じることができるそんな人間は特に今みたいな時代めったにいるもんじゃありません はまだあなたのために自分の命までは晴れませんただあなたを信じて私の命を託すことはできます大丈だ今のはシラフで言うことじゃなかったかもしれませんね よかったらいっぱおごるあとにしましょうこの車はここで乗り捨てますあの車は敵じゃ。